世界でもトップクラスの技術とサービスを誇る日本の美容師たち。美のミシュランと称される神カリスマヘアサロンガイドには、その中でも特に高度な技術を持つ美容師や美容室が掲載されています。時代の最先端を行く神カリスマたち、その追い求めるスタイルを紐解きます。代官山にあるヘアサロンガルテ代表の敦俊さんは21歳でイギリスのサスーンアカデミーに留学し、帰国後異例の若さでサロンをオープン。その後も何度もイギリスに渡りサスーンのカットを学びました。学生時代から賞をいただいてて天狗になってたというか、まあ、自分まあまあうまい方だなと思ってたんですけど、向こうに行った時に同い年の先生が僕よりはるかにうまくて、あ、世界だとこんなに通用しないんだっていう部分は衝撃的でしたね。そんな神カリスマが追い求めるスタイルとは、やっぱり綺麗っていう部分をフォーカスしてて、綺麗なセクションを取って綺麗な所作で作るカットっていうのが理想のカットになってます。敦俊さんが一番得意とするのはラインが揃ったボブスタイル。丁寧に髪を分け取ることが重要だと言います。これを綺麗に取れば取るほど綺麗に僕はカットできると思ってますし、やっぱ雑な仕事から綺麗な髪型が生まれるとは僕は思えないんで、だいたいカット早いんですけど、このボブだけは最低で1時間長くて1時間半はかかっちゃいますね。時間よりも綺麗を追求する神カリスマ。しかし 100% 直すとこがないカットっていうのが今まで人生でできたことがなくて、お客さんは割と喜んでくれるし、自分が上手くなってるなとは思うんですけど、自分が上手くなってるとともに自分の目というものも良くなっていく。髪の毛1本でも1ミリでも長いとかもう気になってくるんで、いつまで経ってもきっと一生100点のカットはできないんじゃないかなって思いながらやってます。そんな彼が神カリスマを目指す若い美容師に思うことは、行動しないと始まらないと思ってます。僕がやってきたことは世界で一番のカットが上手い美容師になりたいと思って、で見ないと世界で一番上手くはなれない、じゃあ世界で一番を見ようっていう風にこう常に行動し続けて、やっとここまで来れたかなっていう、高い目標を持つだけじゃなくてしっかりそこに近づく努力っていう部分ができれば、みんなもすぐこういう風にピックアップされるようになるのかなと思います。美しさと感動を与える神カリスマたち、今日も人々に笑顔を届けます。